皆さんこんばんは。東進重建レスリング部の土性沙羅です。遠坂ゆりです。今日は皆さんから募集した質問に答えていこうと思います。イエイ。始めた理由は、エリさんはとレスリングを始めた理由は、私は4歳年上のお兄ちゃんがいるんですけど、お父さんがそのお兄ちゃんにレスリングをやらせたくって、町の道場に、連れて行って、私はその時に一緒について行ったら、お兄ちゃんとか、私のお兄ちゃんじゃなくても大きい年上の子たちがマット運動とかをしてる姿がすごくかっこよく見えて、私もやりたいっていう風に言って始めました。でお兄ちゃんはやりませんでした。はい、私は何かスポーツしようと思って、なんかまあいろいろ柔道とか空手とか合気道とかを見に行ったんですけど、結局なんか、まあ、お父さんがレスリングをやってたんで、沙織さんのお父さんのところ柔道場に見学しに行ってやると決めて始めました。なんかさ、お父さんがさやってたのはでかいよね。私も言い忘れちゃったけど、やっぱお父さんがやってて、で、うん、お父さんがその流れで多分レスリングをやらせようっていう風にして、うん、だから多分私もだし、サラもきっとそうだよね。うん、そう、そう、そんな感じですね。レスリングをやめたくなったことめっちゃありますもん。全然ある。やめたかった、ほぼずっとやめたかったかもしれない。なんか全然勝てなくて、てか毎日練習があって、自分のちびっこはでもう毎日本当に360日ぐらい毎日練習 でなんか厳しい練習も厳しかったし、けどなんか全然勝てなくて毎日やめたかったです。サラの道場はめちゃくちゃ厳しいから、多分ちびっこの時からやめたくなったことあったよね、多分。そう、私の道場はさ、週に3回ぐらいでさ、2時間の練習のうち1時間ぐらいマット運動やったから、だからで、まあ30分ぐらいレスリングして、あと30分遊びみたいな。小さい時にやめたいと思ったことは1回もない。あ、うん、だけどまあ私の場合はその後かな、やめたくなったのは。怪我が多かった時は、なんて言うんだろう、やっぱり目標に向かって頑張りたい気持ちと、そのやめたい気持ちっていうか、もう本当になんか張り詰めてる糸がもうギリギリつながってるような、もうなんか本当にきつくて、やめたら楽なのになって思うことはすごい多かったなって思います。怪我と向き合うメンタルの成長や経験。はい、あ、でも私の場合は怪我してる時に一番の、なんて言うんだろう、メンタル支えになったのは、まあ、リオが終わってから2回手術したんですけど、近くにいてくれた人ももちろんそうだし、 SNS とかでもいつもこう私が試合に出れてなくてもこう心配して DM くれたり、まあ、頑張ってくださいっていうコメントをもらったり、そういう応援にすごい支えられたなっていうのは今時を振り返ると、あとはやっぱりもう一回その復活していつも応援してくれる人たちに勝つ姿を見せたいっていう、本当にその気持ちですね。経験はレスリング生活において、その怪我できればやっぱりしたくない、しない方がいいと私は思うんですけど、でもしないとわからないことっていうのはやっぱりあったかなって思うので、怪我をしたからこそやっぱりいつもマットに上がってレスリングの練習ができるっていう、そのありがたさもすごい感じることができましたし、いつも応援してくれる人がいるっていうことも、本当にやっぱり自分がどん底に落ちないとできなかった経験かなっていうふうには思うので、ここに関しては自分の人生長い目で見た中で、良かったのかなって思ってます。メンタルの成長や経験、手術をしようと思ったきっかけっていうか、もう全然する気なかったんですけど、またなんか前この怪我をする状態に戻れる、また思い切りレスリングができるで思い切ってやったんですけど、けどやっぱりなんか、そうやっぱ簡単じゃなくて、で自分の場合はなんかこの麻痺が残っちゃったっていうか、今はもうほぼないんですけど、こうなんか手の感覚がこう肩からこの手の先まで本
当に感覚がなくて、触られてる感覚とかも本当わからないぐらいが、そういうのがあって、なんかもう本当にこれ大丈夫かな、なんかこの先ちゃんとレスリングできるようになるのかめっちゃ心配になったんですけど、こうちゃんとこうマットに戻れて今もこうしてちゃんとできてるので、まあなんか辛いこととかがあってもああいう経験もしたしってい う, こう強みにはなってるかなと思います。そうだよね、苦しいよね本当に苦しいね、あんな苦しい時間って本当にないよね、うん、競技やってる中で。できればやっぱしたくないけどね。けどやっぱり東京オリンピックで金メダルを取りたいと思って、そのためにもう手術だったので、うん、手術ってさ、なんかしたらもう完全に元に戻るって思ってその期待だけでやるから、だからその終わった後のなんかえあれみたいな、実際手術っていうものを多分私もサラもそれが初めてだったじゃんね。だから手術っていうものが正直なんかをちょっと簡単に考えてたっていうのはもしかしたらあるかもしれないね。ある、うん、やっぱりどんな小さい手術でも大きい手術でもやっぱり体にメスを入れるっていうのはすごい大変なことで、うん、難しいことなんだなっていうのは感じたよね。普通にめっちゃ感じます、ね、できればしたくないもんやけど、こうなんかレスリング人生ではまあしたくないけどさ、なんか人生の経験として捉えればまあその出来事もなんか意味のあるものだったかなって思うよね。それはめっちゃ思います、ね、いい経験にはなった。試合前に入場するときはどんな心持ちでいるか、まあちょっとなんかやっぱ自分がこうしたら、あ、こうなったときはこうしようとか、やっぱりそういうちょっと技術的なことも考えるし、あとはやっぱりどんなに苦しくてもどんなにしんどい試合でも3分2ラウンドでもうやっぱ終わっちゃうっていうのことかな。やっぱりもうどんな苦しくても6分だからもう絶対ヘトヘトになっても最後にこう自分の手が上がってることを考えてますね、いつも。とにかくいいイメージ、いい試合の展開イメージをして、どんな状態になっても勝つっていうことだけをこう試合前はもう考えて、それだけを考えてね。だってでも試合前からなんか弱気にはなんないよね、多分格闘技だからか分かんないけど、え、負けたらとかはあんま考えないよね。けどなんかずっとなんか一瞬こうよぎっちゃうこともあるんですよ、うんうんうん、ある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 、それをダメダメもしかしてとかなるけど、それをいやでもみたいな感じで変える、書き換える。そうだね、上書きする。そうだよね。でもそんなになんか深く考えないよね試合前って。うん、もう勝つことだけ考えるから、かもう早く前の試合終わってほしいなと思う。ああそう、ドキドキ、なんか終わってほしくないんやけど終わってほしいみたいな、なんかその待ってる時間がなんかもうなんか早くなんか早く終わるかなんかしてみたいな、なんかそわそわして。大体なんか準決決勝とかになると自分の前の試合もそんな簡単に終わる試合ってないじゃん。自分の前の試合も大体3分2ラウンドじゃん。さ、まあ揉めるじゃん。でさ、チャレンジ入ってビデオ見て、いや長いよみたいな、もう早く体冷えちゃうからみたいな、あるあるある、ね、あるよね、そういう感じだな。次、きついトレーニングはどうやって乗り越えているか。なんか自分の中で結構ルールみたいなのを作っててなんかこれを例えばここで例えば走ってたりとかめっちゃ苦手なんですけど、これで1番取ったら誰かに勝てる、うん、みたいな感じのルールをなんか作って、それでうんうんうん、あいいねそれ。そう、なんかそうやってここで1番取ったら、あとこのなきついトレーニングもあるけどこれを乗り越えたらあの試合で勝てるとか優勝できるみたいな感じで勝手に自分の中でルールを作ってやってることは割と多い。でも私も似てるかな、なんか大体もうライバルの顔とか浮かんだりして、いやもう絶対勝つ絶対勝つみたいな感じでやるかな、うん、きついトレーニングは、うん、じゃないと乗り越えられないよね。乗り越えられない。私はさ、遅い、走るの軽量級の割に遅いから、だからなんか、もうサラがさ、重量級じゃん？でさ、なんか重量級には負けちゃいかんと思ってさ、いつもさ、頑張って逃げるんやけど、サラはさ、エリさんにと思ってついてくるからさ、後ろにおるんやけどって思いながらさ、よくさ、長距離走る。そう、めっちゃ頑張ってついていくんですね。そう。でさ、よくさ、なんか、軽量級なんだからもっと頑張れみたいなこと言われてさ、まあそうなんだよなみたいな、私重量級と競ってる場合じゃないんだよなみたいな、これできたら勝てるみたいな、そういうのがあった方がなんか頑張れますよね、うん、絶対そうかな。もう本当にその気持ちがないと多分乗り越えらんないかな。